結婚とかどういう感じっすか、体伝ってまあ、推しと結婚しか考えてないからでもそれは恐ろしく可能性が低いから、まあ、諦めてるって感じ。あ、いやもうそれ推し以外とは結婚する気ないんですか、はい、今のところねで、唯一カエル亭の中野くんだけが向こうから行ってくるんだよ。あ、前の時に空いてますとか、今度どこ行きます、だから行けるんだけ ど自分から言えないから。いやでも前田さんの方がちょっと怖いよな、その後輩と話。まあそうっすね。だって、まあまあね、でも挨拶した時とかめっちゃ優しいし、はい、そうそう、そのなんかそれでちょっと世間話する時とかもめっちゃ優しいし、そう喋るよね。そのやっぱラジオとかで大山さんに対して見てると確かに見てるとなんか本当はめっちゃなんかそのうがった目で見られてるなって思っちゃう。後輩側ですけど、後輩だから言わないけど思われてるという、はい、う全然そんなことはない。あ、それはその見方はこいつにしかしてないライバルはこれどうなったの。これ僕の佐々木の、カラタチさんってなんかあんまライバルみたいな、なさそうな気したんで。逆にエヴァースのライバルみたいな。ああ、どうなんだろう。